テープを貼ってあげて、ピンクのテープがこう上下に揺れてたら映像も揺れちゃうわけですよ。皆さんこんにちは。こんにちは。デイバーサイズのキョロです。長崎です。今日は何ですか？今日はまあちょっと歩きながらカメラを持つ時のポイント、うん、撮影しながら、はい、まあディレクターの人とかまあ自分でカメラ回しながら撮る時結構あると思うんですけど、うん、そういう時やっぱりあの上下に揺れちゃったりとかするかなと思いまして、まあ、例えば相手が歩いててそれついていくとかそういうこと、はいはい、うん、まあ、ジンバルで撮るっていうのは前紹介したんですけど、うん、ただジンバル使うのもなかなかハードルが高いので、うん、まだ手持ちで、うん、そういうふうなやり方があるのかなっていうのをちょっと今日は教えてほしいなと思います、はいはい、確かに揺れちゃうと映像見づらいですもんね。なんか揺れるのっていい揺れと悪い揺れがあって、うん、はいはいはい、なんかそのカメラマンの呼吸が伝わるような揺れはまあ割といいかなと僕は思ってるんですけど、うん、全く揺れないのが良しとされてきてるじゃないですか。まあ確かにその感はありますね、ジンバルの登場によりスーッといくのがいいんだけど、まあちょっと情緒があるような揺れっていうのをやっぱできるのはカメラマンしか僕はいないと思うんで。なるほど、そこですよね多分ね。揺れにも情緒があるんです、ね、揺れに情緒あるんだ。知らないだろ。いやそれは素晴らしいことを言ってもらいましたね。それはね、もうこれで今日締めてもいいぐらいです。情緒の出し方を教えてくださいよ。情緒の出し方はやっぱりね、これはもう一言に尽きるんですよ。はい、膝、あ、ね、完全に膝だから。膝大切。膝でしょ。膝大切。つい最近ね、何キロ歩いたんですか？トータルで100キロぐらいですかね。100キロぐらい歩いた、はい、で、足痛い。足もう全部が。全部ってどこですか？お尻の筋肉と、うん、まあでももう前ももとかももう痛いんですよね、うん、これはやっぱりそういうことでしょ。使ったからね、はい、ここを使う。で後ろ下がるときはここ使うから、はいはいはい、そういう意味でこことここは痛いわけでしょ。確かに、ね、はい、僕らがカメラで回したときはやっぱ腕が痛いですけど、うん、足が痛い筋肉痛とかなかなか腕痛いとかもう論外ですね。腕が痛いはまだちょっと素人レベル、素人全然もう、うん、いやもう全部足が痛くなって、うん、一人前ですよ。そうやんないとね、足が痛くなって、うん、手なんか別にもう、ああもう全然意識してないでしょ。そうです、まあまあまあ、あってもなくてもみたいな感じでしょ。まあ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 、まあ、でもまあドリートは体全体のね動かし方なんで、まあ今日はちょっとそのあたりもね、はい、うまく伝えられれば、はい、ちょっとね言語化するの難しいんで、はい、何言ってんだっていうふうにならないといいんですけど、はい、まあ、ちょっと頑張ってやってみたいと思います、はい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 。制作スタッフがやるとどうなるかっていうのをちょっと試してみたいと思いますね。ちょっとまず、はい、普通の人は多分こうだろうっていうことで、うんうん、はい、でこっちでも回してこっちでも外から撮ってるという状況ですね、はいはい、常に FF で俺が入ってる状態を作ってついてくる、はい、たまに止まるかもしれないです、はい、じゃあ行きますよ。 3,2,1 おー、あれすごいな、いいな、あれって感じかな。今自分的にはどうですか？いや全くできなかったです。全くできない、はい、というのはどういう、最初はついていくだけならいけるかなと思ったんですけど、うん、だんだんその歩くスピードとかも変わってきたり、うん、急に止まった時にやっぱガクンってなっちゃって、うん、そこでも見失ってから、うん、もうついていくのが大変というか、うん、で階段とかは足元もよくわからないし、うん、画角にも収めなきゃいけないしで、うんうん、絶対ずっと上下にブレてる気がします、うん、なるほど、わかりました。これをじゃあプロがやるとってことですね。もう最初から違うよ、最初から違う。足、はい、いきますよ。3,2,1ちょっと難易度上げたけど、
じゃあ、 2つ、ね、比べてみましたけど、はい、長崎さん的にはそうポイントどうですか？あのですねやっぱり体全体の使い方っていうことなんですけど、うん、あのまず一つは肩、うん、まあ、これをグッと力を入れちゃう、うん、カチンとしちゃうと、うん、まあ、やっぱり映像にもブレが出るので、うん、リラックス、肩の力をまず抜く。意外と固めない方がいいんですね。そうですね、昔の人は固めるって言ってたけどね。そうそう、まあ担いでる時代はね、うん、またあれなんですけど、僕ら手にこうやって持ってる、うん、でこの脇もですね、うん、ギュッと締めすぎない、うん、まあ、肩と脇をギュッと締めすぎるとやっぱりこのカチンっていう、うん、これがですね伝わってしまうので、うん、これはやめた方がいいです。緩く、リラックス、まあ、脇も、まあ、適度に閉じるというか、うん、やっぱこれもやりづらいんで、うん、適度に適度、うんうん、でカメラ自体も水の中に浮かしてるようなイメージですね。素晴らしい、水の中に浮かしているようなイメージ、はいはい、そんなんなんだ、はい、やっぱりこういう振動があの映像に伝わるわけですよね、歩いてる時。だからこれをいかにこうふわーっとふわーっとさせるか、これが大事なので、そのあたりで肩と脇で腕の力を使って、まあ、これを柔らかく、これが上半身の動き、はい、上半身の動きです、はい、で、はい、下半身、まあ、腰回りなんですけど、まあ、要は腰を落とすっていうイメージですよ、ね、落とすんですね、こう、はい、これこれ引くわけじゃないですよ、落とす。で、まあ、腰を落とすためには膝、膝であと、はい、足首ですね。足首、このあたりが重要になってきます。なるほど、なるべく高さを変えないで足回りを使って上半身の動きを止めてあげる。うん、要は硬いとこういう、うん、こういう動きになりますよ、うん、っていうのをここら辺をこういう柔らかい動きに持っていってあげる。で足なんですけど、まあすり足に限りなく近いような形でかかとからついてつま先に抜ける、かかとからついて抜ける、これがかかとの着地がドスンドスンってなると映像にも直接出ちゃうので、すり足に限りなく近いような形で動いてあげる。このつくクッションで、はい、ここでクッションしてるんですね、こうやって、ね、こういうことですね、クッションで。でこれもクッションも深すぎるとこれもずっとは持たないので、そこもまあ無理がない程度で、はい、まあ、短いドリーだったら限りなくクッション使ってあげていいんですけど、はい、長いドリーであれば、はいはい、疲れない程度に腰を落としてあげる、はいはい、でこれを、まあ、例えばなんですけどこうやって肩にですね、はい、なんだこりゃテープを貼ってあげて、まあ、要はこの赤いピンクのテープがこう上下に揺れてたら映像も揺れちゃうわけですよ。はいはいはい、っていうここがね上下運動をすると揺れてしまうので、形で、まあなるべく直線に近い方が揺れは少ないんですけど、まあ揺れたとしてもなだらかな揺れ、なるべくゆっくり、もう本当に水の中にいるようなイメージなんですけど、で動いてあげるっていう、それが大事かなと思います。これはあのすごい情報ですよ。ちょっとしたことですけどね、そうですね、分かんないんだよねこういうのって。いやこれはね本当に使った方がいいですよ。膝ね、映像を見て違いが十分わかると思いますけど、その僕が急に走り出した時も全然焦んないじゃないですか。やっぱそれっていうのはずっと何かが起きるかなと警戒しながら回しているというのもあるんですけどね。それでも膝は伸びてないっていうことですね。膝を伸ばさないと、伸びきっちゃうと絶対これショック入っちゃうんで、伸びきらないっていうことが大切だと思います。で、まあ、これをですね、まあ、ああいった階段でやると非常にわかりやすくて、
っていうようなこの段差に対して一段一段に対してこうカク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 ってするんですけど、今のを応用して上がってあげるとっていう、なるべくまっすぐ、要はこういうスロープ状のものを登ってるような形にしてあげる、はい、これがあんま揺れないようにするっていうような練習をしてあげるとうまくいくかなと思います、はい、僕、まあ、若い頃はカメラ持ってなくても、はい、ドリーの練習とか、はいはい、人知れずこう腰を落としてやってたりとか、はいはい、駅の階段とかあるじゃないですか。駅の階段ですか、はい、ああいうところで、まあ、カメラね持ってないんですけど、こうやって一人でやばいやつですね完全やばいやつです。やばいやつやってますよ。こうちょっとやばいやつですよっていう練習やってた。なるべくこの頭を動かさないというか、うん、肩周りこの周りを上下させないようにいかに動けるかっていうような練習をしてました、うん、はい、すげえわ俺何も練習してねえわいそんなこと言ってもキヨさんも多分いろいろやってるとは思うんですけど、僕は坂道でしたよ。あ、坂道を逆に登るときついから、それで鍛えたのはあります。それはドリーバックの練習にはなりますよね。そうすると普通のところでやると楽なんで、楽確かにやってもそんなもんでしたね。でもね、じゃあ今日はですね、はい、長崎カメラマンによる手持ちの撮影、うん、まあ、歩くときですねのコツですね、はい、を教えていただきました、はい、マニアックですいません、まあ、ピンポイントでマニアックだけど、そうですね、まあ、でもこういうことがやっぱ役に立ってもらえるとやっぱ嬉しいですよね。そうですね、これ別に、はい、例えば GoPro 持ってたりとか、はい、浪人持ってたりとか、はい、まあ、ジンバル持ってたりとかしてても、はい、結局同じ足の使い方も体の使い方も一緒なんで、はい、ぜひ撮影に活用していただいて、いいロケができるといいなと思っております。はい、いいなと思った方は高評価とチャンネル登録の方よろしくお願いします。今日はありがとうございました。 Just do it!